干していこうじゃない、畳んでいこう。なんか最近は自分の洗濯物の干し方のこだわりがあって、姉ちゃんが洗濯物やろうとした時に、いやうちがやるって言っちゃう基本的に私が洗濯物を担当してすることがめちゃくちゃ多いんですけど、なんか姉ちゃんにやらせたくなくなっちゃってきてたそれぐらいもうなんか決まってるんです、干し方が。よく乾く干し方とか自分の中で決まってきちゃってて嫌なんですよ。ママさん直伝じゃない、全然そんなことなくて、自分が勝手にやってるから逆に姉ちゃんにそれは嫌だって言われることが結構あるかも。うちはこれがいいからもう直すつもりはありませんそれも困っちゃうからな、姉ちゃんごめんなさい、でも直さないよ、すいません。よいしょ、アイロンかけたい。よいしょ、暑いな、ちょっと暑い。私はこだわりじゃないけど、もうワイドハイターの凄さを知って、マジでワイドハイターをみんなにおすすめしたい。ワイドハイターすごいよね、本当に。私がこうショールームでおすすめしたんですけど、使ってくれた人が結構何人かいて、フォーユーとか報告してくれた人もいたし、嬉しかったな。家事情報、家事だから、いや家事だからやっぱ家事についてもっと詳しくなった方がいいのかな、家事だし、家事家事ってことをもっとやるべき、もしかして。もしかしてだけど明日の服これでいいかな。あーちょっともっとだる着がいいけど、だる着がないな、あんまり。だる着買ったからな、私これ出していこう。じゃあこれに、これ姉ちゃんから。だる着大好きなんでね、あの仕事行く時はもうだる着しか着ない人間なんだけど、ちょっと洗濯物ちょっと溜まってるのでだる着がなくなってきてしまいました。家事なのに家事できないんですとかも逆によけ、でも確かに家事家事が教える洗濯物講座、イエーイ。ワイドハイターを使うワイドハイターとビーズだね。ビーズ大好き、ビーズめっちゃおすすめかも。洗濯ビーズ使ってみて、使いたい人いたらよかった。洗濯ビーズめっちゃおすすめだよ、めっちゃいいよ。洗濯ビーズはちょっと高いからさ、私ケチケチしちゃってさ、あんまりガポガポ使えないんだけど、本当におすすめ大好きです。やばい、洗濯物早終わんの秒だったよかった、ちょっと待ってちゃおうかな。ならままつんちゃえとこまつんここまつん、なんだこれ、なんいらないゴミが結構あるな。ドゥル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 、今度これ使うだろうからそんなに奥に入れなくてもいいかな。クワ落ちてきそうだな、ちょっとお部屋からつけますか。若干ね、若干ゴミを整理しよう。ショーショーショープロサイモンスター、大好き。プロサイモンスター
おー、これちょっとやだな。ほい、ハリさんより先に踊ってみた出すっていう、最高だね。マジで。よいしょ。オッケー。洗濯物。今置いといて。みたいで。明日下持ってくやつ。あ、これもう片足で。ネイルのとこがちょっと、そうだ、ネイル用品たちがさ、ちょっとぐちゃぐちゃになっちゃって、これ直そうと思ったの。なんだっけ、明日の準備しようか。見て、生活感すごいな。ごめんね、大丈夫みんな。よいしょ、これもここに入れて、あれどこやったっけ、明日の単独用のファイル、単独用のファイル、単独ライブのファイルですね。え、待って、単独ライブ用のファイル、私あれないと何もわかんないよ。何もわかんない、ガチです。本当に私さ、本当紙、何でもかんでも紙に書くんですけど、やばいよね、それないと私ダメです。ないよ、あれ。あんなでっかいファイルなくなることある。ちょっと落ち着け。あれどこだろう。またどこどこ言ってるね、私。なかなか私は見つからないので、これは困りました。でもちょっと探してみようと思います。この配信の中で私は見つけられるように頑張りたいと思います。え、マジだ、全然思い出せない。あれ、まあ、でもバッグの種類が私は3つあるんで、この中にない、あそこの中にもないってことは、あと1種類、あん中だ。見ては見てないだけで、なくなってはない。そうそうそう、なくなってはないです。明日の家事不在。いや、大丈夫、絶対ある。もう一個のバッグがこんなから。よし、わかった、これだ。ほらねえだ。あった、あった。よかった。私このファイルないと思う。この中に全てが詰まってる、7人体制の全てが詰まってるファイルが一個あって。なくしたわけじゃなくて、使わなかっただけ。よし、ちょっとこれ明日の確認もね、ちゃんとしておかないとね。これ明日のリセット、明日のセトリだ。これこれこれ。これ、うわ、めっちゃ書いてる。うん、これこれこれ。これは今日ちょっと、もう一回。まあ、今日結構、詰めたりとか、詰めたりとか、こう、細かいところ確認したりとかしたんだけど、家事は結構ね、こう、ケアレスミスが多いから、確認してから寝ないと明日に持っていけないの。なんか当日の朝とかも絶対ダメ、前日、もう絶対に前日にやるって決めてる。よし、じゃあこれで寝る前にこれを読めば大丈夫でしょ。あと忘れ物ないね。なんか前日に何でもかんでも準備するタイプです。よしよしよし、いいぞいいぞ、調子いいぞ。いい感じだと思います。
はい、ということでゆっくり話せそう。やりたいことは全部終わったのでゆっくりお話ししていきましょう。あ、ちょっと延長コードが絡まった。よいしょ。はい、ということで皆さん夜ですね、もう11時になっちゃうか。もう家事もそろ寝ないといけないんですけど、明日も早いのでね、朝一からリハ、なんか一日ライブだと結構入りが早いんですよ。だからね、パパパッとね準備をしてあとでないといけないので、結構あと2試合がちなんですが、今日は結構バタバタしてたところもあってどっと疲れております。楽しかった。でも今日何でもないようなことが慌ただしくなる家事。いや、ほんとそうだよ。めっちゃこの画角画像の家事は脱臼体、脱臼体ってなんだろう。お忙しいですね。全然私ね、せっかちなの、ものすごくなんか結構メンバーに迷惑かけてるんじゃないかなっていうぐらいせっかちなのね。だからちょっとねこう他人を巻き込むせっかちはあんまりしちゃダメだって分かってるんだけど、結構やっちゃうんだよね。だからなんか何でもないようなことが本当にせっかちなんです。もう慌ただしくねしちゃうんですよね、自分で。てへてへてへだよ。ちょっと足痛いな。これ、絆創膏ってうちの家のどこにあるんだろう。いいや。よいしょ。髪の毛を溶かしてから寝よう。なんか言おうと思ってたの？なんだっけ？あ、脱臼体だ、脱臼体だ。グミサプリも食べたって。あ、さっきの配信で食べましたよ。実はってか食べてたか食べました。そうなの、パクパク。よいしょ。ちょっとこう髪の毛伸びてきたから明日の朝とか結構大変かも。寝癖がすごいからさ。いいところでもあるからなんともいい。いやでもどうなんだろうね。今日もさ、すごい私大きい声すごい出すんですよ。次何々です、次何々です、はい次何々で動いてくださいとかめっちゃ大きい声出しながらいつもあれですよ、いつもあの大きい声出しながら動いてるんですけど、今日も消えることがいっぱいあって、チェキとサイン書きと、だから浴衣衣装の切るの時間がかかるのですごくバタバタしてて、こうやってこうやって終わりましたかってサインとかもさ、一人全員サインだと一個の紙に何人も書かなきゃいけないから、誰かで渋滞してるとすごい時間がもったいないんですよ。だからいつも誰かが終わったら、はい次誰か行けますか、はい誰手空いてますかとかよく言ってます。配信切れまくってた。あ、一番最初に食べてたから多分速攻でした。配信ポチッしてからすぐ食べたからかもしれないね。前の日に準備しておく習慣って素晴らしいって。あ、本当にもう私忘れ物とか下手したらしちゃうタイプなんで、そうそう、だから先に全部やっておくのよ。なんかだから本当せっかちだから忘れ物、何、私家出てから1回というかもうほぼほぼ 100% の確率で1回家帰るんよね。マジマジ。今日もだから帰ったよね。今日なんで帰ったんだっけ。今日も会社外出てから帰った。あ、傘だ、傘持ってなくて1回帰って、決めてやれるの偉いなと思う。ありがとう、嬉しい。でもなんかこういうの、ね、自分がさ今までこういろんなところで失敗をしてきたから出来上がった会社前だからね、結構
必ず1回帰るよ。マスク忘れて帰るし、傘忘れて帰るし、忘れ物して帰ることものすごい多いし、おっちょこんっていうか、多分集中力がね足りないタイプなんだよね多分。そうだからね、本当に、ね、よろしくないの。そうなの、めんどくさいよね。ほんと帰りたくないんだけど、結構帰っちゃうね。サブリーダー家事だよ。みんなは前日に準備する派ですか、当日の朝タイプですか。まあ私はどっちも効率いいと思うんでね、どっちも素敵だと思うんだけど、みんなはどっちかな。お財布とスマホ忘れると絶望感だって。ああ、私お財布とかスマホとかあんま忘れたことないな。あと落とし物とかあんましないかも。あの財布とかスマホをね、あ、やったことないや。当日怖いって人と当日朝タイプいるね。いやそうだよね。そのおかげで配信ネタに困らないメリットだって。どうなんだろう、基本しょっちゅうやっちゃうからな。当日朝タイプの人マジかっこいい。いやほんとかっこいいと思う。だってさ、朝パッと起きて、はい準備しようって言ってパパパパってできるわけでしょ。ういーなー、マジで羨ましい。絶対朝がいい。私も夜準備するのめんどくさいしさ、なんか他のことしたいなって思っちゃうから。でも私が朝やると絶対忘れ物するからできないんですよ。今日はだってあれだよ、あの服まで決めたから。仕事だと当日の朝、遠征組だから前日準備する派でよって。お、えらい念入りだね。遠征の時は前日だって。あ、なるほどね。あ、じゃあ普通の日はあの当日の時もあるってことだ。当日の時もある感じなんだ。その感じはすごいな。家事見たり物なくさないから当日でも大丈夫。それが一番だよ。ただサラリーマンなので荷物は変わらない。あ、あでもね、アフガニキもね全然あれですよ、荷物は変わらない。私がいつも持ってくるのは衣装を靴下、あ靴下も衣装からかな。衣装を靴、リコーダー、タオル、メイクポーチ、まあ、アイロン、まあ、これ持ってればもう絶対大丈夫なんだけど、私細かいものが結構必要で、なんかマスク、傘とか結構忘れがちだし、日焼け止め、くし、ケープ、こういうなんかイヤホン、こういうちっちゃいものをね忘れちゃうんですよ。そうそう、前日服も決めるよだって。あ、一緒だ、うちと。前日入れても当日朝確認するから当日朝準備することが多いだって。あ、でもそうなんで、結局当日の朝ってもう確認するから朝で出来上がっちゃうんだったらね、朝でいけちゃうんだよね。ヘアアイロン、あ言ったな、リコーダー絶対そうだ、リコーダー社長に怒られる。え、マジでリコーダー忘れたことあんまりないよ。うん、リコーダー忘れたことあんまりないです。一回だけ撮影の時になんでリコーダー持ってないのって言われたことがあったんだけど、それは本当にやってしまったよね。今日こそリコーダーいるだろうって言われて、あ、今日いるんですか、ごめんなさいみたいなとありました。遠征で朝早い時は前日、あーやっぱ前もその日不安な日はちゃんと前日にみんなやる。あー偉いね、先で買えるものはそこまで心配していない。まあそうだよな、なんかそこなんだよね。私さ、なんかこう泊まりだよってなった時にさ、結構あるじゃんあれが、うん、女の子は特に化粧水とか乳液とかメイク落としとか、私さもう絶対にこだわりがもう強すぎて自分で持ってきたいのよ。でたまたま忘れたってなっても使えるものがなくて、
そう途中で買うとだからねめっちゃ結構ね困ってね本当にね忘れたことあるんだけどその時は本当に困りました、うん、できれば買いたくない詰め替えああそうね一緒一緒前日準備で完璧って思うとモバイルバッテリーとイヤホンは充電してて忘れるとあそうだよねうんキュレルドラッグストアあれでもなんかさ遠征してる時ってさ結構夜中に帰ってくることが多いのよするとさピエンピエンって開いてないピエンピエンってなっちゃうそう私化粧水って使えるんだけどやっぱ大肌心配になっちゃうんだよねまあ合わないものもねもちろんあるしうん1日くらいだったらね大丈夫かなって思っちゃうんだけどそうだからメイク落としとか私割と何でも使えるのねでももう絶対自分が大肌に負担をかけたくないからいつも大肌に優しいあのメイク落としを使ってるわけでそれがないってなったらめっちゃ不安になる買わなきゃってなるけど何点経ってワセリンあそうワセリンのリップクリームはマジで持ち歩いてない時ないっていうぐらい毎日持ってるどんなプライベートの時も実家帰る時もどこ行ってもワセリンは持ってるだから財布と同じ財布とスマホとワセリン私がどこに行く時にもう持ってるものですうんそうね案外忘れない僕えらいそれが一番だよキュレルはお泊まり用セットみたいなのはないなんかトライアルセットみたいなのがあって20日間あれちっちゃい化粧水と乳液のやつがあるのねそれを結構持ち歩いております、うん、整体さん財布忘れたみたいなもんそうそうそういう感じめっちゃめちゃやばかったです忘れたってこともたまにやっちゃうんだよね、うん、ちっちゃいからさ入ってると思ってだからもういろんなところにうちワセリン置いてあるの寝床に1個メイクするあの引き出しに1個でメイクポーチに1個あと歯磨くところの目の前に1個あとバッグの中に多分それぞれ3個1個2個3個123っていうバッグごとに入ってたりとかだから多分この家に多分ワセリン10個ぐらいあると思う。しかもさ、ワセリンって結構400円するの1個。めっちゃ高いの。でもうち多分このペースだと、本当に年間、何個消費してんだろうっていうくらい、30個は行ってないな。それ言ってない。1ヶ月に1回は絶対買ってるんで、そうだねワセリンないないって聞いたことないいやそうだよ絶対どこかにないにはあるからだってこの部屋に 1,2,3 もう3つあるからねもう自分の部屋にだけ3つあるのこの狭い空間ででどこにあるっていうのも分かってるしそうワセリンがないのはもうなんか薬がないよっていうようなもんだからね私の中では家の中で 4,000 円分ですねうわ高っめっちゃ高いじゃん。そうですね。場所あんまり決まってなさそう。あなんかね、そのワセリンだけ決まってんの。あとはもう何も決まってない。なぜかワセリンだけね決まってる。目につくところにいくつもあるワセリン。ワセリンは本当に大事。うん。ワセリン病院でもらったしねえの私が使ってるワセリンが、リップワセリンなんですけどあれが自分の中でベストなんですよねあれ以外ちょっとあんまりなんか勝手に受け付けていない感じになっちゃってるでも最近ちょっと悩みはそのワセリンに日焼け止めの成分が入ってないのね私唇日焼けめっちゃ弱くてもうすぐこう日で荒れちゃうのねびっくりするぐらいだからなんかワセリンに日焼け止め成分が入ってるものがあればいいなっていつも思ってますそうなんか口紅リップ
には日焼け止め成分が入ってるから塗るんだけど、それだと色の成分でちょっと荒れるのよ。でもワセリンのみだと日焼けで荒れるのよ。だから結局ダメなのね。で日焼け止め唇にうち塗れないのね。だからどうしたらいいんだろうなってずっと思ってて、なんかニーナがセブンイレブンのちょっと日焼け止めが入ってるリップクリームみたいなのを貸してくれたことがあって、一回それつけた時にそこまで荒れなかったの。だから私これつけてればいいのかなとか思って、朝ワセリンしか塗らないよっていう日はそれを塗ることがある。夏場マスクキャラ、あでもねうちマスクでも全然ダメで、やっぱ私ダメなの、白ってやっぱ火を通しちゃうから日焼け全然しちゃうのよ。多分本当にちょっとね光もダメなのかなと思ってて、黒いマスクするしかないのかな。でも黒いマスクはめっちゃ暑いじゃん、難しいよね。本当にちょっとした紫外で合わないから、そうなんだよね。いい出会い、いや本当にニーナに貸してもらってラッキー。セブンすごい本当。えマスク焼けしないのね。ね火って黒は吸収するんだけど白って通すんだって。でもマスクしてるところだけ焼けないことはそれあるんだけど、光を通してるから、でその光の通しのって全然ダメなのよ。唇だけブワッて荒れるのね。でその荒れ方ってあんまり冬ではしなくて、なんていうんだろう、日光のあの光のマスク越しもダメなのね。曇りのあのなんていうの、点々カラッカラ光ピッカーンの感じが苦手みたい。唇が見る感じ、マスク焼けしてないだって、それはすごいな。白は反射するのだって、それがさ私もそうだと思ったのずっと。でなんでうちマスクしてんのに唇すごいことになるんだろうって思ってて、なんかたまたま任意だから教えてくれたよねそれ。そう、白は全然光通すらしいんで日焼け止め塗っとかないとダメっすよって言われて、なるほどなりました。わがままな唇だよね本当に。困っちゃいましたけど、すいません唇についていっぱい話してしまいました。赤、青とか赤とかカラーマスク、そうね、そういうのだったらちょっと軽減できるのかな。黒は暑いしどうしたらいいんだろうな。やっぱねこうなんか唇とかあんまりこう特に荒れるものとかそこまでないよとかって、もう本当にちゃんと唇もなんかリップクリームって夏塗らないと思うんだけど、日焼け止め成分の入ってるリップクリームをちょっとでもパパパって塗っといた方がいいみたいよ。カラーマスクな、高いな。私いつもさ白いさ無地のさマスク使ってます。そこでケチってるんだよね。マスクに日焼け止め吹きかければ防いでくれるんじゃない？お、確かにそれはあるかもね。一応顔はスプレーのやつを使っているので、ああそれはありだな。マスクのする前に日焼け止め塗っちゃってるからな。マスクしてからもう一回パッやってみたらいいかもね。日傘でやって理解し防げないもんねだって。なんかね日傘のさ 99% 紫外線オフっていうのってやっぱちょっと日焼けするらしいね。 100% カットってやつじゃないとダメらしいね。
結構ダメらしいね。だからもし日傘買うよって方いたら 100% ってやつをもしかしたらやった方がいいかもしれないってこと。ちなみに私が使ってる傘は 99% です。日焼けしてしまうよ。待って、アルミホイル貼るわらわざだって。あ、でもいいかもね。本当にもう本当にもう気になるんだったらもうそれぐらいしてもいいかもね。かもしれないですね。するか。ありですね。もうやっちゃう。いや、やっちゃおうよ。ね、ありだよね。日傘さしてる家事美しい。いや、そんなことないよ。もう必死よ。顔は。でもね、本当に日傘さすようになった。前はあんまりささなかった。高校生の時とかはさ、もううち今もう日傘手放せないよね。毎日持ち歩いてる。そうだね。ということで、皆さん最後までご覧いただきありがとうございました。楽しんでいただけましたか。紫外線目大丈夫って。私さ、目についてめちゃめちゃ疎いんだけど、最近めちゃ目がかゆくて、あれって紫外線？紫外線なの？目、あの寝る前かゆいんですよ。それ多分目がさ、紫外線でやられてかゆいなってなるの。麦わら帽子言うのの最近知ったってマジいいな。かぶるか。うちも目かゆいのって紫外線なのかな。紫外線でかゆくなるとかあるのかよって。違うのかな。紫外線じゃないのか。何かでかゆいんだな。じゃあ私今やっぱりサングラスデビューって。サングラス買おう。今年買ったら教えます。え、充血って紫外線？違う、あの目がかゆくて紫外線かな。あれ、ど、紫外線だと思う。あれだ、あ、待って、何言ってるんだ私。そう、一時期目がすごくかゆくて、朝かゆくて赤くなっちゃってたの。結構やけどだからかゆあるって。本当？紫外線で目かゆくなるのかな。やっぱり違うか。でもあれどうなんだろう。目うとすぎて全然わかんない。冷房で乾燥。あ、なるほどね。クーラーか。普通に クーラーつけ、なんだろうね。難しいね。サングラス買ったけど似合わすぎて全然かけてない。やっぱかけなくなっちゃうかな。日焼け目かゆくなるって。マジ？うわー、目は天敵ですね。そっちっぽい。なんか冷房な気がしてきた。冷房じゃない？やっぱでも紫外線で目疲れちゃってって感じか。サングラス色薄くないとダメだよ。なんで？それはなんで？乾燥とかこれも回しちゃって。あ、それもあるか。そうだよね。可愛いくらさん希望って。ちょっと色が入ってるやつがいいよね。真っ黒だとあれだけど、アイマスクして寝るか。それはありかも。いろんなこと知る感じ配信。うちさん、なんでなんでなんでってすごい気になっちゃうタイプなんだよ。めっちゃハート型サングラスって。ハートサングラス君は我慢すほろ苦い夏 I love you No I can't I want to stop asking you 我慢す。そっか、気になるね。いろんなことが気になるね。
恋と瞳孔が開くって、そういうことなの、めっちゃ面白いね、知らなかった。クーラー使ってるけど痒くなったことないだって。あ、そっか、多分ね、私あんまりクーラーに慣れてないんですよ。でも私が住んでるお家がものすごく暑くて、そうそうそう、あの私が住んでる家がすごい有能だったってことはね、結構気づいてるんですよ今。結構ねやばいんですよ。わかった、じゃあ薄いサングラスにしよう、買ってきます。ありがとうございます、皆さんすごくたくさんいろんなことが聞けて嬉しい、ありがとう、楽しかったです。またね、皆さんとお会いできるのを楽しみにしていますね。明日も配信させていただきます。ちょっと時間は分かんないんですけど、楽しみにしていてください。それではお手を拝借、せーの、以上です。またお会いしましょう、バイバイ、またねー。